なればノブとはパッとするんですかね。そうですね、いじられてる時が一番輝いてるからな。そうなんだよ。いじられてない時って輝いてないもんね、本当に。どうも、ちょびくるです。ね、今日はね、KTR の、大人な時間ということでね、フリートークをやっていきますけども、ぜひね、今度ね、みんなの中から、そのね、こういう内容を話してほしいとか、はい、そうですね。二人のこういうね、話になんかこう、テーマをくれるとかね、そういうのあるとね、めちゃめちゃ楽しくなるかなと思うので、ぜひね、それか、あるいはね、相談とかね、悩みとかね、そういうのを送ってきてくださってもいいですし、はたまた何ですかこれやってほしいとかね。そうですね。モノマネのこれやってほしいとかね。おー、あとはこれ歌ってほしいとかね。あれば、もうね、ありますね。この車の中でできることだったら何でもしますので。何でもするって言って法律に引っかからなければね、シートベルト外してほしいとかね、携帯電話かけてほしいとか、そういうのはなしにして。そうですね。信号無視してほしいとかね。そういうのなしに。誰得なんですか？そのなしに、そうすると絶対みんなね、信号無視してほしいみたいな覚悟で。そのなしにね。米稼ぎですわ。ぜひね、何か送ってくれれば、Twitter の方でもいいし、YouTube の方でもいいからね。くれると嬉しいよね。嬉しいですね。特にね、ノブトが喜ぶと思うんで。俺何させられるんだい？ね、特にノブトをいじってください、皆さんね。何させられるんだい？っていう感じでね、この金曜日のね、大人なラジオの時間はね、お送りしたいなと思ってます。なんで大人、なんでパフパフだから大人なラジオですからね、ここは。子供は見ちゃダメですよ。いいですか？絶対ぜひね、見るなよ。俺大人だぜっていう人だけ見てください。あと、あんまり、あれですね、女性の方は見てても面白くないかも。男性も見てても面白くないか。見て面白くないっす。なんでね、しちゃったよ。見ないでください。いや。ぜひ、見ないでくださいってね。どういうアピールですか？ただね、他の曜日の動画と違ってね、基本トークなので、いつでもね、見れるじゃん。もう流しっぱなしで。聞いていただければ。もう片耳で聞いてくださいとね。もうなんならプレイリスト作ってもらって。CD も出しますんでね。マジか。トークライブの CD をね、出すんでね。ぜひね、買ってください。これテロップ出るのかな？そんな感じでね、本当にフリートークなんでね。ゆるい感じですね。ゆるい感じでね。今日は何の話しますか？ノブトさんは最近何気になってる？そうですね。世間的な話で。ですか？雪ですかね。いや、面白くないと思うから面白くないんですよ。そっか。面白いって思って聞くわ。来いってもう来い。私話今完結したんで。おーいバチコーイって感じだ今。すげえミット構えてるよ。面白いミット構えてるよ。面白いミット。ドラえもんの道具出してもらったから今。面白いミット。てってれれってってーちゃなんだっけ。音楽なんだっけ。てれれってってーそっちは。違うなんだっけ。音楽。ドラえもんの音楽。タッタラタッタッタータッター。これでしょ。違う。タッタラタッタッタータッター。ちょっと違う。面白いミット。てれ。それ違う。それマリオじゃん。ちょっと俺も忘れちゃったじゃん。なんだっけ。それドンキーコングやっちゃ待って。今出てたじゃん俺。てれじゃないですか。面白いミット。何その音楽。違います？てってれれってってーってって絶対そう。そっちの方が絶対。それ言って、もう一回言って。てってれれってってってれれってって。それ聞いたことないけど。